皆さんこんにちは、柴式のりょうです。今日は野営地を探しにドライブに来ました。どっかいいとこがあるといいですけども、それじゃあ行きましょう。ちょっと道の駅で休憩します。現在地がここなので、目的地まではまだだいぶかかりますね。よし、頑張っていこう。はい、目的地周辺に到着しました。そろそろ水平線が見えてくる頃ですね。見えてきました。すごい絶景ですね。それでは歩いて野営地を探したいと思います。
やー、波の音に癒されましたね。ずっと入れますね。ここいいですね。景色も良くて、デイキャンプするにはすごくいいところですね。海まで行けそうな道があったので行ってみます。トトロに会えそうな道だな。あれ、道がなくなってきた。大丈夫かこれ。こっちか。かろうじて道らしい道はあるんですけど、ちょっと足元が見えませんね。海岸まではまだだいぶあります。こっちかな。気をつけて降りていきたいと思います。お、海だ。やった、着いた。すごい。いいですね、こ釣りをしながらのんびりできそうですね。ここを野営地に決めましょう。ここいいですね。岩と岩の間、タープを上に張ってのんびりできそうです。いい場所も発見できたので帰りたいと思います。
ャンプするならここはいいですね。景色も良くて、そしてトイレもありますね。駐車場からのアクセスも良くて、ここは使えますね。ここにテント張って、ちょっとトイレの方を見てみます。割と綺麗ですね。水は出るのかな。大丈夫です。すごい綺麗。結構掃除されてますね。匂いもなく綺麗です。街灯はついてないですね。やっぱデイキャンプ用って感じですか。いい野営地も発見できたので、そろそろ帰りたいと思います。帰りは海沿いの道を帰りたいと思います。このシーサイドラインはずっと直線ですごく気持ちのいい道ですね。ひたすらまっすぐです。風車が見えてきました。映像で見るより実際の方が迫力あります。なき道を抜けたらいい場所が発見できてすごく良かったです。天気もすごく良くていいドライブでした。今日見つけた野営地での動画も上げていくので見てくださいね。それではご視聴ありがとうございました。